そろそろ目的の田辺城の近くのはずだ。そうだな、先に城の内情を見てくるか。この書状は一旦預かっていてくれ。俺が偵察しに行くからだ。お前はここで待っていてくれ。ま、万一のことがないとは言えない以上、念のためだ。なんだ、俺のことを心配してるのか？大丈夫だから、ここで待ってろ。気持ちはありがたいが、これは本来俺の仕事だからな。なら、俺自身が行った方がいいだろう。分かってくれてよかったぜ。じゃ、行ってくる。何をしている？こんなことだろうと思ったぜ。ま、なかなか見事な尾行だったぜ。来ているはずだと思っていなければ、俺でも気づけなかっただろうな。どういうことってほどでもないだろう。お前の顔を見れば、そんなにおとなしく待っているはずがないくらいすぐわかる。どうせ待っていろと言ってもついてくるんなら仕方ない。一緒に行くぞ。どうした？行くなら早くしろ。目の前で見たわけでも、実際に一戦して見たわけでもないから、確実とは言えないが、あの兵はおそらく、俺たちが戦ったあの兵に違いない。
だがそうだとしても腑に落ちないところがある。あの兵たちがいるかいないかにかかわらず、あの城の将兵はそもそも戦う気がないように思える。あれあれ、こんなところに鬼がいますよ。おやおや、本当にこれは随分と奇遇だね。落ち着け。こんなところにいるとはな。里のじじいたちが心配するんじゃないか。ちょうどよかった。あの時の借りを返してもいいですかね。その前に自己紹介をしておこうか。これから死んでいく者たちに挨拶くらいしても罰は当たらないだろう。そういうことなら僕が先にしますね。いいでしょ八千代さん。じゃあまお好きにどうぞ。南雲一族が統領、南雲秀です。四国の鬼を滑る者なんちゃって。たまにはこういう雰囲気もいいでしょ。南雲一族だと？ほらほら、八千代さんと酒呑童子さんも名乗りなよ。まあいいけどね。俺はおぼろ八千代、はぐれ鬼だよ。酒呑童子、こいつと同じはぐれ鬼だ。というわけで、これ以上の挨拶も言葉もいらないよね。お前らはここでとっ捕まえておいた方が良さそうだな。感情に任せて迂闊に飛び込むな。忠告をもらえてよかったね。また同じ失敗を繰り返すところだったよ。ほら、もっと踊ってください。させるか。拳で受けるなんてバカだな。お前の獲物が妙な爆発物ってのは分かってるんだ。拳で受けてもコツさえつかめりゃどうってことない。それならその拳が持たないくらいの爆発だったらどうですか。おい、こんなところで時間を潰している暇はないだろう。さっさと引き上げるぞ。せっかく殺すつもりだったのに、
まあいいか。ほら、シューも遊んでないで帰るよ。先に行っていてください。僕はまだ借りを返してないんですから。はあ、好きにしなよ。僕が後を追わせたりすると思いますか？あいつらは諦めろ。まずはこいつを仕留めてからにするぞ。仕留めるって？この僕をですか？そんなことできるのかな？はっ？まだ拳で受けるつもりですか？なら、これならどうですか？おい、2対1の好機を無駄にするな。ああ、そのあたり一面に仕込んでありますから、気をつけてくださいね。おい、よそ見してていいのか？危ない危ない。ふう、やっぱり一人で二人を相手にするのは少し厳しいかな。火薬も切れちゃったし。君たちの相手は次に会う時にしますね。その時は準備万端に整えておきますから。逃がすとでも思うか？そう興奮しないでくださいって。豊臣に組する君たちはいずれ死んでもらいますから。そんなこと教えるわけないでしょ。ああ、でも田辺城にはもう来ないかな。会うなら今度は別の場所で。まあそう言うな。少しあいつらのことが分かったじゃねえか。それもあるが、さっき言った城に例の異常な力を持つ兵らしき人間がいただろう。あれは先端が絡んでいるに違いない。さっきの奴らここに偶然居合わせたってのも考えにくいしな。それよりも、あいつら手を抜いてやがるのか。とにかく、急いで書状を渡して、俺たちも引き上げるぞ。書状を渡すときに、こちらの陣の様子も見れば、城が落ちない理由もわかりそうだ。女姿した奴が使者として現れても怪しまれるだろうから、今度こそ俺だけで行っても文句はないな。
待たせたな。書状を届けに入っただけで十分観察できたぜ。おそらく城攻めの小野木とかいう大将は本気で城を攻める気はないな。なあ、陣中では将兵いずれも戦意はほとんど感じられなかった。城側にも本気で戦う気はないか。あの異能の兵を前線に押し立てて打って出るということもしなかっただろうな。もっとも、いくらあの兵がいたとしても、これだけの数の差があっては、勝敗の行方は変えられない。打って出れば、かえって落城の日を早める結果になりかねないからな。双方ともに本気で戦いをする気はない。だが、立場上、戦わなきゃならんという状況にあるということか。細かい事情は俺にもよくわからん。返書も受け取ったし、三成や左近ならば詳しいこともわかるだろう。とりあえず、役目は果たした。大阪城に帰るぞ。